皆さん、こんにちは。春ですね。暖かくなって、外でも過ごしやすくなりました。今回のキャンプはご覧の通り、結構なお花見日和、普段通りの料理に加えて、春らしい景色もお送りできたらと思います。では、本編をどうぞ。はい、到着しました。天気の方は微妙かな。では、本日のサイトに向かいます。こちらは管理棟前の開けたソロサイト。お花見にはちょうどいいですね。ですが、今回はもっと奥。蜂に注意しながら進みます。ということで、今回はこちらのウッドチップ直輪館サイトでお送りいたします。まずは火起こし、今回は火が安定するまでの時間を計ってみます。細巻きがよく燃えているので、もう一段階大きな薪もいけるかな。ちょうど1分でこんな感じ。薪の質はキャンプ場次第ですが、今回は最高。毎回こうだといいのですが、着火剤一つじゃ済まないこともあります。では、少し火を落ち着けて料理に移ります。まずはバター、倍速バター溶かし、スライスニンニク、香りが立ったらちょっと入り抜く。なんかステーキ動画とか見るとこんな風に油をかけてたりするよね。のでうまぶって真似します。塩コショウを振ってひっくり返したら反対にも塩コショウをして完成です。1品目ステーキです。ではいただきます。美味しい。料理があんまり思いつかないときはとりあえずステーキを焼いちゃうのが最近のマイブーム。カリッとしたニンニクもいいアクセントです。はい、完食です。うまみが染みたバターは飯盒に移しておきます。今度はみじん切りの生姜、
炒めたら料理酒ちょっと多めに、白もつ、スーパーで売ってた和風煮込みお野菜、人参、大根、ごぼう、こんにゃく入り、ちょっとだけ水も。温まったら味噌を溶かします。地味な絵面だな。グツグツしてきた。溢れそうなのも平常運転ですね。仕上げに蓋をしてもう一煮立ち。2品目、もつ煮です。内蓋によそって、汁も忘れずにね。刻みネギと七味唐辛子もたっぷり。これでこそもつ煮って感じだよね。お待たせしました。いただきます。はい、美味しい。もつの癖の強い旨味と味噌の濃厚さが野菜にしっかりと染みています。ネギの食感、七味の辛さもいいアクセントで、今回は甘味糖で地ビールを買ってみました。やっぱもつ煮には酒がないとね。翌日を気にせずにお酒が飲めるのも徒歩キャンプの醍醐味です。すぐ眠くなっちゃうので控えてましたが、料理に合わせたお酒も紹介していきたいですね。うわぁ、美味しい。柚子を使ってるだけあってフルーティー系のビールですね。では半分くらいは明日のお楽しみということで、おやすみなさい。おはようございます。早速ですがお湯を沸かして、昨日の残りにはバターと牛乳、小麦粉を加えて、バターを溶かしながらよく混ぜます。お湯の方ではペンネパスタを茹でまして、沸騰を知らせ機能付き、ちょっと固めのパスタを入れたら倍速混ぜ混ぜ。胡椒を振ってひと煮立ちさせます。それっぽくなったらチーズをかけて、焚き火台の下へ。灰まみれになりませんように。できたかな。3品目、もつ煮グラタンです。見た目はグラタン感あるけど、果たしてでは早速いただきます。おいしい。味噌と乳製品は合うって言いますが、まさにその通りって感じ。
大根やこんにゃくなどの具材も特に違和感なく美味しいです。むしろ具だくさんな感じで食べ応えバッチリ。1日置いた味の馴染んだもつ煮に絡み合うバターやチーズの旨味で超濃厚です。最初は無難にうどんで締めようかと思っていたのですが、これは調整してよかったです。ごちそうさまでした。さて、最後にデザートを作りましょう。ホットケーキミックスとココアパウダーを混ぜて、バターを溶かします。倍速バター溶かし、燃え移る前に助け出して、あとは余熱で溶かします。粉に流し入れて、割ったホワイトチョコも入れて、最後に牛乳を加えて形を整えます。メスティンの蓋にオリーブオイルをひいて、生地をドカッとのせたら、炭火でオーブン調理します。さて、できたかな。あちち、ちょっと火力が強すぎたかも。では開封です。なんだこれは。量子なめ隕石です。あ、でも中は食べられそうです。表面を剥がして可食部だけいただきましょうか。食べられはする。ということで取り急ぎコーヒーを入れましょう。コーヒーの苦味で焦げの苦味をごまかすのだ。では改めていただきます。美味しくはない。まあでも桜を見ながらコーヒーを飲めば失敗したスコーンも美味しくなるってもんです。というわけで今回の動画はここまでとなります。お酒を気兼ねなく飲んだり、料理に失敗したり、ソロキャンプらしいといえばらしい回となりました。次回以降も気まぐれに地酒を飲んでみたり、現地でカクテルを作ってみたりできたらなと思います。では、ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。